皆さんこんにちは。8月10日に死去が発表された日本中央競馬会 JRA 所属騎手の角田大河騎手、まだ21歳という若さでこの世を旅立ってしまったことに多くのファンから悲しみの声が寄せられています。角田騎手は亡くなる前に行方不明になっており、さらに死因が飛び込みという噂も出ていました。また JRA は死因を隠蔽しているという噂もあります。今回は JRA 隠蔽や同乗者招待、未成年飲酒などについて紹介していきます。 JRA は13日、8月10日に死去が発表された角田大河元騎手享年21について裁定委員会を開催しないことを明らかにしました。なぜ裁定委員会を開催しないのかについては、対象者である角田大河騎手が亡くなっており、すでに騎手免許が取り消されているからとのこと。一方、酒気帯び運転で騎乗停止処分となっている松若風磨騎手関しては、処分決定を判断する要素として司法判断を見定めるため、刑の確定次第速やかに裁定委員会を行う方針と話しています。この JRA の決断には様々な意見が上がっています。携帯電話の使用、車での競馬場への侵入、今回の飛び込み自殺とどれに関しても、まず行動する前にそれが間違ったことではないのかと深く考えてほしかった、まずはご冥福をお祈りいたします。亡くなられた経緯等は明かされていませんが、 JRA の対応に間違いがあるとは思いません。この件はかなり厳しく言われ、厳しい処分を課されても仕方ないんだよね、というか理解できなかったよ、どうしてそうなったという感じ。このように角田大河騎手がした異常行為に一体なぜそんなことを、普通に考えればわかることなのにと角田大河騎手への批判の声も存在しました。一方で JRA に対して不信感を抱く声も。 JRA のこの対応はさすがにない、臭いものには蓋をする文化が抜けないのならもう二度と信用できない、同乗者については説明なし、現役の騎手っていう情報がリークされてるけど、そっちはお咎めなしなの？もし JRA 関係者なら、角田大河氏のみ処分対象で同乗者を処分対象にしなかったのはなぜか、この説明はしないといけないと思う。家族の意向で詳細は伏せられていますが、角田騎手の死というよりは、なぜ芝コースに侵入したのか、その時に一緒にいた同乗者の正体はなど、明確な説明などがないことから JRA に不信感を抱いているファンも少なくないようです。同乗者については JRA の騎手なのではとの声も上がっています。ここからは角田騎手の事件の詳細とともにリークされた情報をご紹介します。角田騎手は8月1日の20時30分頃、函館競馬場の芝コース内に自動車で乗り入れ、芝コースを損傷させたとして3日からの騎乗停止処分を下され、停止期間については裁定委員会の議定により決められると発表されていました。また、角田騎手は2023年には競馬開催中のスマホ不適切使用のより1ヶ月ほど騎乗停止処分を受けており、今回で2度目の処分だったようです。そんな角田騎手は聴取後には自力で立ち上がれないほどに憔悴していたという情報もあり、自身が犯した問題の重大さを認識した角田騎手が電車に飛び込み自殺したものとみられています。9日、北海道札幌市厚別区の JR 上野幌駅で2日に発生した人身事故で跳ねられた男性の身元が、滋賀県栗東市に住む20代の男性と特定されたことが警察から発表されていました。一方で JRA からの事情聴取を受けて以降、消息が不明の状態となっており、この事故と結びつける人が続出してしまったそうです。さらに8月3日には元騎手の藤田真嗣さんが YouTube チャンネルで角田騎手が亡くなったことをについて爆弾発言をしたことでも話題になりました。角田大河君亡くなったらしいです。 JRA 関係者から聞いた話だと全く連絡が取れなくなっていたらしく、今わかるのは電車に飛び込んだ人の荷物、それが墨田君のだったとまで確認が、亡くなっていたら本当にかわいそうと、8月4日には元騎手で競馬予想家の辰川久志のぞみさんが、電車に飛び込んだ人の荷物が角田騎手のものだったと確認されたということを X に投稿していました。そのため、これらの証言が本当だとしたら、
角田騎手は事情聴取を受けた後、自ら命を断ったことになります。また角田騎手の行方不明と死亡の原因は誹謗中傷だったという噂もあります。角田騎手は2023年にもスマホ事件で30日間の騎乗停止処分を受けていることで、また不祥事をしてしまったという自責の念に悩んでいたのではないかと言われています。実際に SNS では問題を起こしてしまった角田騎手に対する誹謗中傷が出ていました。ただ角田騎手が言ったことは大きな事故につながりかねない行為だったそうで、騎手は馬場の荒れ具合を常に頭に入れながら騎乗します。荒れた馬場を走れば馬が転倒して大事故につながりかねないからです。ターフに車を乗り入れて芝を荒らすなんて騎手として絶対にありえない行為ですと言われ、神聖な場を荒らしたということで競馬を冒涜した行為として批判の声が少なくなかったようです。一方で時系列的に誹謗中傷が原因ではないのではないかという声もあり、角田大河がやらかして誹謗中傷を受けて自殺したって思ってる人多そうだけど、そうじゃない可能性も結構あると思いますよ。8月1日8時30分事件発生。8月1日2日事情聴取。8月2日15時半自殺。8月2日16時頃報道。そして誹謗中傷の嵐。自殺を最初から決めていた上での侵入事件だとしたら、ちゃんと原因を突き止めないと。角田大河の件が事実なら残念だけど、電車での事故が本当だとして誹謗中傷を苦にってのは時系列がおかしいんだよな。コース侵入の JRA の公式発表、マスコミ報道出た時にはすでにって感じ。誹謗中傷警察は一連の件の以前から叩いてた連中を叩くならまだしもなどのコメントがあり、確かに時系列で言うと報道が出た頃にはすでに事故に遭っていた可能性があります。そのため一概に誹謗中傷が原因とは言えないのではないのかもしれません。ただ角田騎手の死因は JRA からは公式発表されておらず、明らかにされていません。また競馬場内をライトをつけて走る乗用車は左回りにゴールに向かって走っており、その乗車者は角田騎手のアウディだと言われています。角田騎手が函館の芝コースへ自動車で侵入した際には実は同乗者がいたことは JRA から公表されています。ですが同乗者の身元については明かされていないそうです。同乗者については騎手だったのではないかとの見立てが騒動当初からあり、週刊誌で騎手だったというスポーツ記者の名言を記事にしていました。そして具体的な名前を挙げて JRA に同乗者について取材したところ、回答を差し控えさせていただきますと肯定も否定もしない回答があったとも伝えています。ことの経緯から考えて同乗していた可能性が高いのは角田騎手と同期あるいは後輩の騎手、そして7月最終週及び8月1週目に札幌競馬で騎乗した騎手と見られており、最有力候補は長浜博士著騎手、高杉司手の2騎手ということになります。ちなみに仲が良いと噂されている今村聖奈騎手ではなかったそうです。さらにザ・オーディエンスさんでは函館競馬芝コース侵入時の同乗者について1人ではなく2人、2人とも未成年、 JRA は未成年飲酒について隠蔽したと情報を掲載していました。本人の意思に反し角田騎手に半ば強引に付き合わされたということであれば、長期の騎乗停止にする必要はないでしょうが、1、2日の騎乗停止など具体的な処分を与えられた方が、その後の顛末を考えると同乗者本人にとって精神的な負担をいくらか軽減できるように思えます。また車で函館競馬場に侵入し芝コースをめちゃめちゃにした事件の言い訳として、角田大河選手は同日行われていた函館花火大会を見たかったからと発言していましたが、これは嘘ではないかという噂ではないかとも言われています。函館競馬場と花火大会のある函館港の緑の島との距離はそこそこ離れています。マジでよ、函館港の緑の島から花火上げるって言ってんのに平坦に 5km 離れた木に囲まれてる函館競馬場のコース内で見ようと思うやつおる。埠頭からすぐ東の方行ったら函館山の勾配で、その辺の道路でも坂になっててなんぼでも
近くの高台で花火見えんのに絶対花火見るためじゃないでしょ。角田大河さん、函館競馬場と花火大会会場、車で20分もかかる距離じゃないか。普通に考えてもっといい観戦スポットあるだろ、などというコメントもありました。また直線距離で5キロとありますが、花火がよく見えると感じられる距離は会場からおよそ1キロメートルまでと言われています。しかし会場の距離があまりに近すぎると花火を見上げることになり、首が疲れてしまったり、風向きによっては煙で花火がよく見えないといったケースもあります。逆に見通しが良ければ5キロメートル以上離れていても花火を見ることは可能です、という結果も出ています。ただマンション、花火が見える、でもこの条件なので函館競馬場からはほぼ見えない可能性もあります。ではそもそも角田騎手はなぜ競馬場に侵入したのでしょうか。それには3つの理由があるといい、彼女にかっこよいところを見せたかった、実は飲酒運転していた、誰かに騙されたおは脅されていたが挙げられます。そんな角田騎手のこの事件は損害賠償についても注目されています。あるメッセージのやり取りで元騎手の辰川久志騎さんは、墨田くんの損害賠償は億超えだってと明かし、その理由についても、遺体がバラバラで事件はかなり大きくなっていたから、調べが入っている遅延とかのレベルじゃなかったから、不法行為の中でもかなりきつい裁判だったそう、飛び込み自殺が一番良くないと話していました。またこの損害賠償はご家族が払うとも言われています。ただこれらの現在出ている情報については、事情聴取が JRA ということでもしかしたら角田騎手の死因を含め身内の不始末を身内で片付けるために事実を隠蔽しているかもしれません。いかがでしたでしょうか。今回は JRA 隠蔽や同乗者招待、未成年飲酒などについて紹介していきました。今後角田騎手のためにも真実が明かされることを待ちたいですね。最後までご視聴していただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。